うるせえぞ。今インタビューされとんねん。これ今でも楽しい雰囲気やから。ありがとうございます。すいません。今一番の J2 300試合、出場達成おめでとうございます。嫌だ、こういう雰囲気。なんで？いや、楽しい雰囲気やから。いや、勝ちたかったです。チャンスも多く作れた中で、決めれなかったっていうのは、本当に、まあ、もったいなかったし、まあ、内容としても引き分け OK ではなかった内容だったんで、しっかりああいう試合を勝ち切って、私は、はい、上を目指していけたらなと思います。まあ、家族に祝ってもらえるって、まあ、もちろんチームメイトもそうですけど、すごい幸せなことですし、まあ、試合前直前に、まあ、家族に、子供だって6さんとか家族に会えるっていうのは、まあ、すごい嬉しいことなんで、まあ、それをパワーに変えて、はい、いいプレーができればなと思います。今年から上の子が幼稚園に行く、まあ、入園式行けたらいいんですけど、多分連戦の時なんで行けないんですけど、まあ、はい、またそれで成長を感じれる、成長していきたいなと思います。ありがとうございます。まあ、やっぱり J リーグ J1 の初出場で大阪ダービーを経験したのが、まあ、自分の今の成長にもつながってるし、まあ、すごい貴重な経験をさせてもらえたなと思って、まあ、そこにまたそうやって J1 の舞台に町田で上がっていければいいと思うし、そこを目指していきたいなと思います。まあ、やっぱこれで生活していってるので、そして家族も養ってるので、まあ、それなりの覚悟だったり責任感を持って毎日過ごしてます。まあ、居心地悪いし心細いです。まあでも新しい選手が多く入って監督スタッフもすごい変わってる中で、まあ、新しい雰囲気がを感じることができて、はい、とても楽しいです。でも全部負けないように頑張ります。決意決意。ケツでしょうもない。しけとるやないか。俺がしけたみたいな。ヘリングですかね。あ、そうだ、ヘリングですか。競り合いの部分でやっぱり、まあ、ジュラ君が今ライバルになってますけど、そこを負けないように頑張ってきて。高井選手といえばキックの部分でやっぱり、まあ、キックはそんなに得意じゃない、ね、やっぱりリングの部分っていうのは負けたから。まあ、しっかり次の試合でホーム初勝利を届けれたらいいなと思って、よろしくお願いします。拍手拍手拍手3回